走行は14万2000キロ。内装はこのようになっております。庫内前方の全体図です。庫内後方の全体図です。庫内全体のアップになります。エンジンは 4.2 リッター、燃料は軽油になります。排圧のチェックを行います。